いきなりですが、皆さんこの子たち何歳に見えますか？答えは、8歳です。ですがこの子たちのプレーは、とても8歳には見えません。ああ、チャンスだ。おお、止めた。これも止めた。まず最初にシュートを止めて、そこで満足せずにまた止めに行く。まず、ポジション調整がこの年でできるのはすごいですね。ナイススライディング。キーパーの判断能力もすごいですね。おっと、これはイエローカードが出されます。ああ、惜しい。しっかりコースを狙ってきましたね。もしもこれがポストに当たってたら、押し込めましたね。ああ、外れた。好きな曲を教えてくれたら歌っちゃいます。癒されたい人集合、ポコちゃん。この子めちゃくちゃセーブしますね。ついに決められちゃいました。ちゃんと味方のゴールを祝福できるのは偉いし素敵ですね。めちゃくちゃいいコースですね。これはもうチャンスだ。うわ、またいいコース。まだ遠くに飛ばすのは難しいよね。本当にこの子8歳？おお、素晴らしいシュート。この距離からシュートって言葉が出ないですね。おお、
これも止められるのすごいなぁ。しかもディフェンダーがちゃんとカバーしてるし。あーこれは止められんな。どの世代もバルセロナは強いな。この混戦の中でのこのアイディア、俺でもこれはできんな。あ、入っちゃいましたね。ここで前半終了。これは仕方ないですね。キーパー悪くないのに一番落ち込んでるの面白い。キーパーと1対1決めた。おそらくこのルールだと、オサイチと同じように、オフサイドがないようですね。少し間を空けて打ちましたね。当たり前のように決めてますけど、このシュートも技術がいるので本当にすごいしか言葉が出ないです。綺麗なループシュートでしたね。最後までこの子たちは諦めませんね。2点目です。ゴールキーパーから奪った後、冷静にパスを出す。判断能力も8歳とは思えない。決めた。これでハットトリック。キーパーこれ触ってるけど入ってしまう。キーパーの難しさが素人でもわかりますね。ちゃんとゴールに近い位置でトラップする。素晴らしいですね。ここで長い笛試合終了。結果はともかく、何度も言いますが、この子たちは8歳とは思えないプレーでした。